環境がそうさせてしまう。だから今は受け入れられる別のことなんです。すぐ新選組を離れて療養した方がいい。空気のきれいな場所でゆっくりと。新選組を離れる、それはできません。
just a story. A story to scare little kids. But